皆さん、こんにちは。今、朝日、非常に綺麗。まあ、こういう状態、朝焼きかな。実際、私たち人間の心も、こういうような綺麗、美しい、元気な状態でいきます。もし私たちいつでも自分の心、今そういう景色、朝日のような綺麗、元気、周りに熱、光にあげてる。そうすると、今世の中どのぐらい暗いとか、どのぐらい大変でも、私必ず超えられて、今夜の朝日ような心は、私たちに、まずそれを前に向いて、乗り越えるの力、乗り越えるの元気、乗り越えるの知恵をくれます。だから、朝日、こういうような美しいの景色は、みんな好きでしょう。もし自分の心は、こういうような心は、みんなもっと好きでしょう。だから、私たち、いつでも、こういうような朝日のように、自分の心、自分の人間、このように元気、綺麗、やる気、同時にそれぞれの必要な能力も、こういうの修練からもらって、何やっても、どういう大変な時期でも乗り越えるでしょう。目の前の困難必ず勝ちます。乗り越えます。実際無理なくても、あなたは幸せな人生、自分の夢を叶えるの人生になるでしょう。